まあマミとちょっとペットショップ覗きたいって言ったのペコーラが買わないと思うけどちょっとペットショップ寄りたいって言ったのよペコちゃんがねそしたらまあ猫ちゃんとかワンちゃんがまあいるわけペコじゃないですかで見てたのわかわいいなわかってみたいな,ーみ,たいなーみたいな思うペコじゃん店員さんに話しかける勇気はペコーラにはないペコですからはいないので あの、普通に見てたのよ。ああ、かわいい、触りたいペコだなと思いながら、ああ、うわあ、こんな子たちがいたらペッコバラは幸せペコだなーって思いながら見てたの。まあ、そしたらね、とある店員さんが、あ、こんにちはーってって、なんか、もしかして家族に迎え入れたい子とかいるんですかって言ってくれて、あ、ちょっとな、なんかあの、買いたいなと思っておりまして、みたいな。はははは。 そう、普通だったらね、絶対に、あ、いいですって言うのぺっころ、洋服屋さんとかにも店員さんに声かけられただけで、もう嫌だから、もう、あ、帰りますっていうレベルぺこだからそう、でもなんか、マジで、まあ、買いたかったぺっこだし、あ、はい、みたいな感じで言ったら、なんか、いろいろ、話を聞いてくれて、でも、ダッこもさしてもらったりとかさ、触らせてもらったりとかもしたわけよ。でね、もう、なんて言うんだろう。運命的な出会いなのかな。 あ、この子だ。それです。この子だ。この子しかいない。そう、ペコーラはビ,ビビビビビビってきちゃったの。いや、ちょろいなとかじゃない。本当にいや、いや、もうね、いや、あなたたちはわからない。なんか、デレデレする子が好きペコなのよ、ペコーラは。なんか、懐いてくれる子とかがね、すごい好きペコで。まさにその子が、もう、懐き、 具体化具現化もうペコちゃんが触るだけでもよよだれを垂らすぐらいホントなのよホんトペコだからよだれを垂らすぐらいにいやマジ、ま、よだれでべちゃべちゃだったからべちゃべちゃいやペコーラの太ももがねその子のよだれでべちゃべちゃになったわけよ、はああもうこの子はもうペコちゃんのために生まれてきてくれたのかもって思ってねまあそれでねもう運命的な出会いでちょっとお迎えすることになって 増えました見たいちょっとペコちゃんの家族家、家族見たいそれでは我が家の新しい家族を紹介しますウサラ家の王子様でーうーちゃんです <laughs> はい、ちょうどね、いい子にしておトイレ ごめんねここらへん汚いのあのペコちゃんがちょっととりあえず塗ったからうーちゃんがね初めてのおトイレを上手におトイレの場所でしてくれましたしかもやばいほんとうーちゃんおいねっつったらペコちゃんのところにタタタタ,タ,タってくんのよ猫がだよこんな子いる今日名前はねゴロちゃんって呼んだりうーちゃんって呼んでる <laughs> <laughs> ちょっとハハハハハ なんか、ペコラさんちょ名前早く決めてあげなきゃいけないペコなんだけどさあの <laughs> ウサダ家には猫アレルギーを持ってる方もいてま、犬アレルギーも持ってる方がいらっしゃるペコなんですけどウサダ家はね家族の中でまあ、なかなかなアレルギー一家なんですよなかなかなはい、えー、無事にウサダペコラもえーとなかなかな猫アレルギーでしたと <laughs> だからね本当は今日さ病院行くって多分 言ってたぺこちゃん、今日で、ね、行けなかったぺこなんですけども、えっ、ー、と <laughs>、明日、朝一でね、ちょっと病院行ってこようかなとか、なかなかなアレルギーをお持ちでしたぺこちゃんも。<laughs> アレルギーいや、マジね、もう昨日とかほんと、鼻水やばいとか、目痒ゆい、皮膚痒ゆいだったのが、薬、ポンお医者さんから、お医者さんに行ったのぺこらってさ、ちゃんとね、行って、飲み薬、ポン飲んだら、パーンってはじけた。 ペコなのっかってぐらい驚くぐらいにもう少女なしゼロこんな感じとかだったえしかも2日目でさ2日目えなんかそのにゃんちゃんってさ家族がさ複数人いる時よりかさ1対1の方がデレデレするんかなえなんかさうちの子さ1対1の時のデレ方半端ないんだけど 家族でさ、なんかソファーとかで座ってるぺこじゃん。の時は、誰のところにも行かずに、ドデーンと寝てんの。みたいな。で、家族がさ、自分の部屋とかに行って、ぺこちゃんがポツンって一人でいったらっ、まず頭こっち、何 <laughs> え、あーーさっきまであれじゃん。なんか全然横になっちゃけど、どうしちゃったのみたいな感じで、おじゃおじゃおじゃって言ったら、て膝の上にって。 あここがいいのかいってペコちゃんがやってあるだと嬉しそうにしてるよ嬉しそうだねうん <laughs>